君の胸の真ん中にあるラインさ、まだ始まっちゃいないんだ。こんにちは、森源太です。今日はですね、同じ箕面市在住の北川達也くんが遊びに来てくれました。よろしくお願いします。北川達也です。ゲンタさんとお会いするのはもうまだ3回目ぐらいですね。アウト3回目ね。そうですね。そうライブ行かせてもらって、先月のね、バンドライブにめちゃ自己紹介しよう。あ、そうですね。あのノンフィクションシンガーソングライターということで、そして箕面市 J-POP 大使をやらせてもらってます北川達也です。あのいろんな、まあ成人式だったり、まあ、いろんなところで箕面の、イベントに出させてもらったり、まあ、滝野道ゆずる君の、歌を出してもらって、それでちょっとゲンタさんと関係の、全国3位じゃなかったっけ。そうなんだ、ゆずる君4位なんです。4位か。ベスト3入らないですけどね。そんな感じ、かわいくてるね。そう、皆さんにそれを知ってもらってるという感じです。あ、素晴らしかな。で、今日はゲンタさん、僕が来たのはあれですよ、告知をしに来たんですいや、本当は飲みに来たんです飲もうでって言うけど、その前にせっかくやけんって言うんで、ね、今度12月ですね、12月25日の土曜日に、クリスマスの夜にですね、2人でオンラインライブ、ここが箕面の山の中の我が家で、ここで2人でオンラインでライブします、詳しくはまたあのいろんな形を出してますけど、いたしましょう。いや、それこそ源太さん、どんなライブになるの？おっさん2人のクリスマス本当よ、たっちゃん何歳だっけ。僕36です。俺が30、今年43の年明け、2人足したら80歳ぐらいだったね、おじさんが2人で。源太さんのそのクリスマスの思い出、何かないですか。クリスマスの思い出、いっぱいあると思いますよ、それはもう。ある？ない逆にあるなんか、特別なこと。いや、なんかだって、例えばそう当時お付き合いしてた人とか、デートしたとか、そんぐらいのことはあっても、だけってなんか、人に話せるようななんか特別なこと起きらんかったのかな。ライブとか多かったんじゃん、クリスマスライブ。あのイベントのことはやっぱあるけどね、クリスマスはね。だけど今度のライブが一番思い出になるように、40過ぎと30後半のおじさん2人が、自分自身の思い出にもなるようにしっかり頑張ることですかね。そうですね。じゃあもう一個だけいいですか、皆さん。はい、お願いします。もしサンタさんが来てくれるなら、何が今一番欲しいですか。今靴下置いといて。何ですか。今日タッチャンに教えてもらおうか。もうカメラで DJI のオスモポケットちょっと頼んできます。6万円ぐらいで、ね、よろしくお願いします、ね、ってことで、じゃあもう実用的なものってことですね。こんなの YouTube とか撮影するためにロケで、ね、なんか素晴らしいやつだったっけ、ね、綺麗な画像でが欲しいかなお願いします。サンタさん見てますか。Amazon の商品券とかでございますめっちゃリアルでも楽しい感じで、ね、はい、2時間近くなりますかね。2人それぞれ75分ずつ歌えたらなと思って、はい、たっちゃんと出会っ、俺もともとさっきたっちゃんが自分で言った通り、はい、こう箕面市の箕面市出身、箕面市在住で、こういろんな公共施設とか、まあ、この間ライブしたメイプルホールとかさ、はい、行ったらいろんな時にチラシとかポスターとか見るよね。それは達也、はい、観光大使とかって感じで、へーってこんな人乗るとねーって、俺も箕面も言ってももう17年ぐらい住んどっけさ、はいはい、同じ箕面市に、まあ、俺は長崎の出身やけん、はい、後から移り住んできたんだけど、箕面、まあ、生まれの人でこのシンガーソングライターの乗るとねーって存在は知っとったんだよね。で、名前の字面のさ、北川って言ってたら簡単な字、簡単な字、ひらがなっていうめちゃ簡単お見舞いなんですよね。うまい、なんかその字面もすごい印象的で分かりやすくてさ、俺の森健太さんちょっと逆というか、そうですね、侍みたいな名前ですね、森健太古風な感じですよ。お互い、まあ、名前は古風であるかもしれんけどね。そう、そんで、北川達也という人がそんな知っとって、はい、で、ある共通の友達がまたおって、その人が今度ライブ、先月のライブにね、行くけんって言って、日本シンガーソングライターの人が2人で行くけんって言って連絡くれて、って言って、もしかしたら北川達也さんという人ですかって言ったら、あ、そうそう、なんで知っとっとってなって、って言って一回ちょっと会いたかねって言って ねセッティングしてもって、ね、キューモールのスタバで喋って、そうですよ、あ、この男はよかなとなんか全然アーティストブットなんだけど、そう、アーティストじゃないですか。なんかね、自分のことアーティストと思ってる人はあんまりちょっと信用なのね。アーティストブットかっこつけではないですか、全然普通の人間が真剣を歌うだけでさっていうそのフィクション感も、あ、この人すごかなと思って、で、帰って YouTube をいっぱい見て、あ、面白いかな、歌も素晴らしいしね、ありがとうございます、はい、もう僕は源太さんにしようあれですよ、なんかね、あ、この人多分ものすごい面倒見がいい
方なんだ、なんかこう情に熱い人なのかなっていうのはもう一回お会いしてすごく感じました。もういっぱい人来たとおしゃんなとっけんね、お互いね、仲良させてください。こちらこそ、そのお近づきのために今日は一緒にいい焼肉食うて飲んで、飲んで、今ね、あと1ヶ月後のライブに向けて頑張ると思います。はい、ではそれぞれのチケットのお買い求め方はそれぞれの各ホームページでやります、ね。はい、またそれもお知らせします。はい、では今日は素敵な時間を今から過ごさせていただきます。はい、たちゃんありがとう。こちらこそです、よろしくお願いします。ではまた25時にじゃね。え、ルチャのセンス、ルチャうまいですね。ルチャよしっとんだ、ルチャリーブレメキシコの言葉でプロレスの言葉でチャリブレ。ルチャ系ですか。ルチャっていうメキシコ、またこの話になる。